はい、皆さんこんにちは。私は GoTo キャンペーン今は反対です。はい、こんばんは。朝の方はこんにちは、サワディーカですね。私一応観光業をやっててですね、沖縄の竹富島ってところに住んでて、一応観光業の端くれなんですけど、まあ今揉めてますよね、 GoTo キャンペーンってやつ。はい、なんで私もちょっと一言言わせていただこうかなと思って、この動画を上げさせていただいたんですけど、実際 GoTo キャンペーンどうなってんのって2点3点するんで、本当にこれみんな困ってるとは思うんですよ。なんじゃそりゃみたいな感じになってますけど、まあ政府もいろいろな考えがあってやってるんでしょうけど、まず第一にですね、 GoTo キャンペーンよく批判されてますけど、まあ、そんな金があるんだったら、貧しい人とか熊本の水害とか看護師さんに給料出せみたいなとこあるんですけども、基本的に今やる意味は実はあることはあるんですよ。なぜかというと観光業を救うっていう感じです。これなぜかというと観光業って今もう日本では巨大産業なわけですよ。でですね、もう今けど現金ない人にそれを給付すればいいんじゃないのって人も当然いるわけですけど、まあ経済を成り立たせるっていう意味では正解っちゃ正解ですね。なぜならですね、もう今お金ない人に出せって言うんですけど、経済成り立つためにお金使わないとダメなんですよね。なんでそのお金がない人に給付しても、結局その給付金っていうのはこう日々の生活に消費されるわけで、観光だったりいろんなものにこう物を買うってところはいかないわけですよね。今 GoTo キャンペーンっていうのはね、その今お金があって時間があって心の余裕がある方のためのキャンペーンなわけですよ。どれかこれ見かけてたら旅行なんか行かないですよ。これ結構重要で、お金があってですね、これ大事ですね、一つですね。で時間があってですね、はい、で心の余裕がある方っていうのは、これが今一定数必ずいるわけですよ、いつの時代も。はい、でその人たちはコロナのせいで今こう動かないというか、旅行行かない、お金を使わない、物も買わない、じっとしてるっていう感じになって、その人たちを動かすためのキャンペーンだから、そのそれ以外の人たち、お金がない、時間がない、心の余裕がないって感じ、実はこのキャンペーン外れてます。はい、なんでそういう方たち以外の方ですね、そう余裕がある方にこう旅行行って、お金を使っていただく。でこう例えばですね、GoTo キャンペーンこれ半額とか 30% 出しますよって、実際だから旅行関係、例えば宿とかにお金配ればいいんじゃないのっていう方もいますけど、例えば1万円配っても1万円にしかならないですよね。けどこれ GoTo キャンペーンでその旅行行ってくださいってなったら1万円で済まないですよね。そこから飯食いに行ったり、飛行機乗ったり、バス乗ったり、タクシー乗ったり、お土産買ったりすると結局3万円ぐらい使っちゃうみたいな感じになるんで、経済効果が大きいんですよね。なんでこういうキャンペーンを政府が打ってるんでしょうけど、やってることは正解だと思いますけど、でなんで今は反対かっていうと、その最後4つ目ですね、その3つが必要ってさっき言いましたけど、4つ目恐怖心ですよ。はい、今こう統計を見てるとですね、ものすごい検査の数してて 0.5% ぐらいが陽性率で、まあほとんど無自覚の方が多くてですね、死亡もないし重症者も少ないっていう状態で、こう統計学的にはまあもうぼちぼちなんとかなりそうなっていう感じになってますけど、やっぱりその心の余裕って意味で恐怖心がやっぱり拭えないですね、今このなんですか、ご時世では。なので今この時期にやるべきもんじゃないかなとは思ってはいるんです。ただね、その経済を救うっていう意味では、観光業を救うっていう意味では今実はこの時期なんですよ。なぜかというとですね、企業のキャッシュフロー、要は貯金ですよね。まあ家族で生活してて、旦那さん自営業でバタ倒れましたみたいな、あなたはこの生活を何ヶ月維持できますか、それいくら貯金持ってるんですかって、2ヶ月維持できますか、3ヶ月維持できますかって感じになりますけど、だいたい健全企業って呼ばれてるのが、3ヶ月から半年ぐらい貯金何もなくて、こう収入がなくても維持できますよっていう感じなんですよ。だからコロナがダメになったのが、確かダメになったって、こう経済がダメになったのが3月ぐらいなんで、3、4、5、6、7、8ですよね。では9月、秋がね、結構ターニングポイントなんですよね。これ秋に、こう、観光が回復しないと大量廃業、大量倒産。まあ、大量倒産っていうのはまあね、こう、外に出るんですけど、いいんですけど、大量廃業っていうのはすごく多いと思いますね。
まあ、日本はね、観光業、実はここ10年で爆発的に大きくなってきた業界で、日本売るものもなかったんですよね。製造業がもうね、こうずっと停滞か、頑張ってるのトヨタぐらいなんじゃないでしょうかね。で、それ以外に売るものって言ったら、ね、観光で、実際観光を売ってみたら爆発的に人が来ましたっていうのと、世界中 LCC ですよね。ローコストキャリア、安い飛行機がバンバン飛び出して、今まで2年、3年に1回、帰郷とか、ちょっと贅沢な旅行で、って時にしか飛行機乗らなかった人たちがですね、1年に2回も3回も4回も乗って、ちょこちょこ旅行行くようになったんですよね。もう2泊3日でも行こうかっていう感じでしたよね。往復5000円とか8000円で行けちゃうよみたいな。八重山でも昔はそうですね、JTA って言うんですけど、JTA だってアンクって言ったアナの子会社だったり乗って、往復で5万とか、もう夏場なんかすごかったですよ。7万とか往復8万とか使ってましたけどね。今もう関空ピーチ、往復で1万2千円とか、いくら？高くても夏場2万円ちょっとぐらいなんで、ほんとすごい、ここ10年でこう旅行需要は変わったんですよね。ほんで、さらにこう世界中のこうクルーズ船需要、まあ、ねえ、このコロナでクルーズ船これからどうすんのって感じですけど、クルーズ船需要がもうどんどん増えて、観光のお客さんがもう100倍、1000倍ぐらいにどんどん跳ね上がっていくって感じだったんですけど、まあ実際、そのおかげでね、日本もかなり地方に注目されて、こう観光のお客さんが来ていただくようになった。竹富もね、ここ10年でいくらぐらいですかね、1000倍ぐらいにお客さん増えた感じはしますね。それまでは本当にまあぼちぼちって感じだったんですけど、まあこの秋に、まあ、この状態が続くとですね、貯金がなくなって、まあ廃業しましょうかねみたいなところもこれから増えてくるんでしょうけど、だからまあ GoTo キャンペーン自体はね、間違ってないんですよ。はい、だからお金持ってて、時間持ってて、暇は持ってる方で、自粛してるけど、これを機会に一応行こうかみたいな感じが、の人が動くんで、まあまあいいとは思うんですけど、まあ、人々のその世間の恐怖心っていうのは今まだ拭えないんで、それが落ち着く時間と、その企業がもう自主廃業なり倒産する時間っていうのはもう刻一刻と迫ってるわけですよね。これはもうチキンレースですよね。だから、ちょっとね、今ではなく、秋ぐらいにやるといいのかなとは思ってはいますけど、まあ、それまで耐えられない企業さんも多いんじゃないかなと正直今思ってます。まあ、で、最近の竹富はですね、土曜日とか金曜日とか、ちょこちょここう、うろうろ見てると、結構50、もうちょっとか。7、80人から100人ぐらいの方が泊まってる感じなんですけど、結構ね、マスクもしちゃってないお客さんが多くてですね、やっぱ暑いんで仕方ないとは思いますけど、やっぱりちょっとすいませんけど、マスクしていただいていいですかとかね、石垣なんかも石垣市長がですね、垂れ幕持ってマスクして、マスクして、みたいなキャンペーンを打ってますから、ぜひ皆さん来たら、こう、めんどくさくて暑いんで、もう大変申し訳ないんですけど、マスクしていただければありがたいかなと思います。で、竹富のお店事情ですけど、カニフさんとかね、水牛車さんとかからも18日から営業始めて、だいたいどこも開き始めた感じではありますけど、まあちょっと通常営業じゃなくて、カニフさんとか、こう、飲食業さんとか、夜は開いてないよとか、自転車屋さんなんか、レンタル屋さんなんかも1週間に1回休んでますよみたいな感じなんで、こう、段階的営業みたいな感じでみんなやってますから、必ず来る前チェックして確認してください。お願いします。まあ今こんな感じですね。よければ、コメント欄なんかで、ご意見なんかいただければ、ありがたいかなとは思ってますけど、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価、良ければよろしくお願いします。では、失礼します。